はい、皆さんこんばんは。ポケットモンスター X 続きやっていきたいと思います。よろしくお願いします。じゃあね、早速やっていきましょう。ここは歩いて、おーおーおお、いきなり、おう、誰このおっさん。はじめまして、マイブラザー。足は人呼んで絆親父。大パワーの伝道者。大パワーって何と聞かれる前に教えましょう。大パワーは不思議な力、使うとポケモン、はいはいはい、あーはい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 、あー、友達系のあれ？なるほどね。まあ、要するにドーピングアイテムみたいなもんだろ、これ。はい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 。お会いしやじょ。癖のあるおっさんやな。お姉さん！この先5番道路、別名ベルサン通りです。パルファム宮殿へはこちらまっすぐお進みくださいやって。あざす。古木タウンもこちらからです。ミアレシティで迷ったらタクシーに乗るんだ。だー。お姉さん。のんびりとお回りする方がいろんなもの見つかりそう。そうっすね。なんかルカリオ来たんやけど。ちょっとルカリオ。大丈夫でした？ルカリア同士で特訓していた。いきなり。ルカリアな、どうしたの？奇抜な格好をした人出てきたね。くーん！ルカリアの7から7ってな。ありがとう！ありがとう！モビーのルカリアといつも張り合ってるから。へぇー。あれ、シャラシティのジムリーダー、コルニさんね。はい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 。その、あなたのこのね、綺麗で。可憐な美貌をちょ見せてくださいよ。はだけさせてください。5番道路、何ここ、あ、行けるし。何これ、これあれ、これってなんかもしやと思うけど、ローラースケートで乗りたりせんのかな。違う。いや、これ絶対そうやろ。うん、これマッハ自転車みたいにローラースケート乗れへんの。いい傷薬。勘のいいガキは嫌いだよってね。マッハ自転車ぶっ飛ばしてけ。なんかおるぞ。ここはちゃん、これ段差か。段差がちょっとね、わかりづらいな。はい、ただ、この基本で、ね、ローラースケートくっそ使いづらいんで、徒歩で行きたいと思います。ここってなんか出んのかな。ちょ、一回みんな。あ、ちょ待って、俺でも戦闘ルリリやな。逃げれんかもしれん。そのまま行くか。あなたたち。ああ、はい、これドラえもんの話でもあったな。うん。双子ちゃんのクミとルミ。かわいい。マイナとプラス。おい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 。マイナとプラスの時代は終わったんですよ。とっくの昔にね。ただこれ余裕でやばいっすね。ちょ、ルリリは変えます。ルリリはとりあえずマリルにするために戦闘に出してるだけというので、まあこれししこになるわな。下戸頭はとりあえずプラスルをもうとりあえずぶっ飛ばしてください。もう行け、ししこ。ウィーン。さあ、シシコのオスです。ちょっとだけこれ粘ったからな。オスの方がね、珍しいらしいんで。うん、いいダメージ。で、シシコちゃんはもう頭突きとかでもういいんちゃう、これ。プラスで。はい。はい。はい。うぜえ。可愛い顔してやってくるのはなかなかうざい。はい。スイッ、ナイス。プラスの前なんでも可愛いな。おえー、一気にレベル上がる。めちゃくちゃもらえるやん。334。おい、ちょ、ルリリ、マリルならんかな。なかなかなれへんの。
忘れさせ、戦闘にもちゃんと出してるのに、これは泡がいらないです。バブル光線覚えたと。さあヤヤゴマもレベルが上がる、ラルトスもレベルが上がる。若干うざいな。さあ続き、こんなんも泡でいいわ。オッケー。いやレベルめちゃめちゃ上がるなって、プラスの前なんだけで似合ったわ。ありがとうございます。いやルリリクッソレベル上がる。人影オッケー。あーうーん、かわいいね君たちね。くっそ草むらか。あいあいあい、なんかおる、なんかあの踊れるデブ、動けるデブおる。ホルビーかよ。ここも結局お前、逆にこれルリリー戦えるんちゃう。お前そろそろにらみつける。バブル光線水鉄砲。これだけ戦闘に出してもなかなかあれなんかな。夏木はあれか、上がらんかな。仲良し度じゃないよね、夏木よね、マリルって。さあそろそろこのあのですね、すごいですねポケモンの群れ。うん、まるでポケモンだけのダンスチームみたいな。これそうか、 XY ってなんか群れバトルとかいうのあったんやったっけな。スカイバトルとか群れバトルとかな、あんまやりたくないな。急やな。ピエルの、いやお前なんかちょっとキモいな。なんだろう、その図体、そのガタイでなんか顔がちょっとちっちゃいのが違和感あるのかな。なんかキモいな、ティエルの。で、ヘイガニ、ピカチュウはもうね、ちょっとボックスにしまってもうてるので、ゲコ頭でゴリ押しするしかないですね。ちょ、こういう時にピカチュウ欲しいね。今はちょっとボックス行きになってもうてるのよな。まあ正直シシコをなんか進化させたら、もうその進化姿見たらもうちょっとピカチュウに変えようかなと思ってる。まあでもこれ多分水の波動が一番効くと思うんでね。効果は今一つですけど、ただこいつ意地っ張りやからな、この下校頭。電光石火とかでもいいかもしれない、うん、あ電光石火の方が全然入るな。いかん、ちょっと怪しい。ちょっと怪しくなってきたんで、後で傷薬を下戸頭に与えます。煙幕。まあ、泡とかいらんわな。いや学習装置ぬるゲーになるな、マジで。高速移動か。鳴き声、体当たり、つつく、電光石火。まあ、体当たりがいらないですね、こんな。オッケー。ぬるゲー、最高。
グッドフットだね。セレナさんではなくセレーナさん、ティエルノさん、本当にダンスのことばっかりなんです。はい。踊るな踊るなお前。甘い蜜、あざーす。あー、この群れバトルって厳選とかの時に使うんじゃないの？ね。はいはい。ちょっとこれは傷薬で回復しとくか。おっちゃん、兄ちゃん、全力で寝不足ちゃんと戦えっかな。寝ろ。ホープトレーナーの匠ユンゲラ、お前マジか、めっちゃええポケモン持ってるやんけ。通信交換できん人かな。でスリープで妥協する人かな、初代だったらな。俺はそうだったら、下戸頭で。たピカチュウバージョンした時はユンゲラーだったわ。緑とか青とかな、あの時は普通にもうスリープで妥協してたけど、ピカ版ってちょっと後に発売したやん。その時はもうユンゲラー使ってたな。こいつのね、サイケ光線がやっぱね、序盤にしてはやっぱ超エグいのよ。まあ、初代はほんまエスパー最強時代やからな。念力、いや、超ほんまユンゲラーエグいな。お前序盤この辺りで出てきていいポケモンちゃうだろマジで。下で舐める。まあ、ペラペラの走行を考えたら下で舐める一発だったそれはないか。いやルリリ、もうそろそろほんまにいいんちゃう。覚える技も違いがあるだろお前、マリルとルリリって。おたけび、おたけびはまあ睨みつけるがいらんな。やっぱりな、一睡お前寝ろって。来い、来ねえ。 BGM がなちょっと変わらんから今はな、くっそー来てほしい。ポケパルレしても意味ないんよな。あれ、仲良し度でしょ、あれして上がるんだ。夏木戸と仲良し度って確か違うはずやから。ちょ、待て待て待て、お前、ちょ、ゆっくりゆっくり。いい傷薬か。こう、ローラーな、走り出した時が最高に使いづらい。加速し始めたらな、もう全然いけるんやけど。とりあえずホルビーはやります。ホルビーレベルだったらルリリでも全然ご利用せるので。こんだけ先頭に出してるのになかなかマリルにならんとは、なんというなんというルリリ。まあどっちも可愛いんやけどね、ルリリもマリルも。マリルリはそんなに俺ね好きじゃないんやけどな、見た目。あれマジかお前、さすがルリーの火力。こんだけレベルがさあってもな、倒せんっていう。さあホルビーはしっかりとしばいて、オッケー、ういてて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 、おおお、いいねこの坂道。何これ、滑れたりせんの？な、アイテムはなし。これちょ待ってよみんな。これローラースケートでさ、シュー、わーめっちゃ気持ちいいこれ。何これ、この坂道クソ気持ちいいんやけど。で、こっちはいけんと。あー、なんかありそう、なんかありそう。なんかある、ほら。ほれほれほれ。何これ。え、これお前、
オレンの実なん。マジ？これが？くそー、ローラースケートのとこから戻れたな、今。ミスった、まあいいや。ティッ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 ティー。なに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 、君たち。君か。君たちか。はい。ローラースケートのカリーヌやって。来た来た、ホルビー、ホルビー。いや、ホルビーなぁ。あのね、進化後も嫌やし、こう進化前も絶妙にブサイクなのかな。俺ちょっと気に食わんわ。せめてな、お前進化前は可愛くあれよって思わん。進化前も進化後もな、なんかちょいブサやし、嫌なのよ。全然入らんだろ。まあそこそこ入るな。ナイス。やっとルリリが戦力になってるぞ。おい、いいね。さあ人影は順調にレベル13になって、メイクルか。メイクルだと獅子子だ。いや人影出したいな。これメイクルって草でしょ、見た目的に。どう見てもな。人影行こう。あれ人影ってやべ。なんか覚えてる？弱点つける技。ノーマルタイプの技しかお前覚えてないってことないよな、このレベルは。いや、後ろ姿めっちゃ可愛い人影。めっちゃなでなでしたい。オッケー。いいダメージ。うちのパーティーなー、性格がちょっとほんまね、クソなのよ、全員。性格がほんまになー、終わってる。マジで、全員ね。だからもう、こんな序盤で、そんな、ってか、旅パで厳選やしたないしな、ということで、そのまま突き進んでいるんですけど、今ね。性格はマジゴミですね、全員。ナイス。ルリリレベル16。手助けは、手助けとかいらんな、全然いらない。手助けの代わりには忘れさせません。アヤコマレベルアップ、ラルトスもレベルアップ。ずって何？ずって。次君。次は君ですよ。はい。おいおい、ちょ、俺ほんまこれルリリが進化するんか心配になってきたぞ。大丈夫かこれ。こんだけな、ほんまにバトルに出しとるのに。まだまだお前納得いってないんかな。いや、これは負ける。これは余裕で負けます。いや、ピカ様欲しいなぁ。ボックスなんだわ。鳴き声。ドードーめっちゃ可愛いやん。いいダメージ。一発。俺たちが分かり合える。はいはい。めっちゃなんかね、ポエム言うとるけど、ポエマーか、お前は。さてと、またありますよと。はい、ここは何？ここなんでもない。はい、皆さんちょっとすいません。カット編集しました。ちょっとね、群れバトル発生して時間かかってしまったので、ちょっとカット編集させていただきました。ちょっとね、相当時間かかっちゃったよ。とりあえずこのトレーナーを倒すとこから始めよう。ポケモン交換できるんだ。ホープトレーナーの時を最初ビッパー、ビッパレベルだ。どうだ、若干怪しさはあるけど行ってみる。はっ。
これはちょっと泥仕合になるので下戸頭に変えましょう。とりあえず水の波動でどつき回しの OK。 謎の草いいね。また人影のカモが来たぞ。おい可愛いけどね謎の草。いや謎の草なめっちゃ可愛いんよな。ドット時代の時はな逆に怖かったんやけどね。こう 3D になってからの謎の草がバチクソ可愛いのよ。ルリリとかマリルもめちゃめちゃ可愛いけどね。これももう譲れん可愛さあるで見た目。妖怪液色やべえな。妖怪液特防が下がった。えぐ火の粉、火の粉。ナイスダメージ。ちょっと人影さんやばいっすね。ここってまだトレーナーおんのかな。オッケー。さああと少しでこれは進化。時を600円。あざす。さあ次はここか。なにこの人。アイテムある。あれちょっと録画書いて取っとこう。気の飛びない雰囲気。楽しい勝負ができそうだね。バックパッカーダミアン。レアンドロダミアン来た。おたちムキムキ。おたちなんかムキムキ。なんやこのおたち。え、おたちってこんなん、なんかちょっと違和感あるな。尻尾で立っとってくれって感じせえへん。いや、XY のおたちのなんか立ち絵嫌やな、なんか。なんかちょっとキモい。可愛いけどなんかキモいで怖い。なんでお前ボディービルダーみたいなポージングしてんのこれな。俺ムキムキやぜみたいなな手。尻尾で立ってるオタチがやっぱ俺の中のオタチやわ。イメージと全然違う。さてそ、おっとこの草むらは何何何。このクソガキは誰。このクソガキは誰。君誰。短パン小僧か。守る。ヤナップ。もう妖怪ウォッチ出してくんなって。いやでもちょっと人影の、あ、やべえなこれ。どうしよう。人影ちょっと体力回復してないんで、ラルトス、ややこまでもいけそうな気するけどな。おい、ややこま、お前いや、シシコやね。安定のシシコ。まあ、上端以上にはなってるけど、ちょっとややこま怖いわ。仲良くする。ひーくーでも効果がない。泥仕合にはならんといてね。いいダメージ。さあシシコのレベルも上がる。下半身をくすぐる。変なこと言おるとこ変態。
なんもないか。あ、ここ抜けて、コボタウン来た。ホログラムメールを受信した。なんか新しい、急に来たな。ホロキャスターご利用いただき誠にありがとうございます。皆さんポケモン取りながらよ、豊かに便利に。はーい、じゃあちょっとポケモンセンター入って終わりますか。ポケモンセンター入って回復して今回は終わりたいと思います。皆さんお疲れ様でした。はい、じゃあね、みんな今回はここまでにしたいと思います。また次回のポケモン X かな、ポケモン X 動画でお会いいたしましょう。またね、バイバイ。